パブロ・ディエゴ・ホセ・フランシスコ・デ・パウラ・ホアン・ネポムセーノ・マリア・デ・ロス・レメディオス・クリスピン・クリスピアーノ・デ・ラ・サンディシマ・トリニダード・ルイス・イ・ピカソ。8月20日の日曜日、オフ会やります。詳細は概要欄を見てね。やられちゃった。そうくるか。普通にその体型でめっちゃアクロバットなことできるやん、おもろーってなってたら最後ちょっと古典的なギャグ入れられてやられてしまった。あボスー大豆ソボーということで、今回はこれを使う。そんなん防げんわ。あボス大豆そぼろということで、今回はこれを使う。ママフーチのもの。やべ、めっちゃ出た。フーチのもの。卒業式にこれできるのは相当すごいよ。相当バカだろうけど相当すごいよ。ちょっと待って、落ち着いて。卒業式強いの。お母さん、カリナ、愛してます。学校だぞ。あ、ひでゆ。あ、すごい。やっ。星野、ボーカー。おっぱい。おっぱい。もうあと1ヶ月もないうちに卒業式だと思うのでね、今年はどんな猛者が出てくるのか非常に楽しみですね。 TikTok チェックしといた方がいいかもね。セイキンさん強いわ。どうもバイアグラ100ミリ男でーす。あー難しいな今のボットだね。どうもー柴田でーす。愛知県豊明市で車に駆け寄ってフロントガラスを叩き割るなどしたとして28歳の無職の男が逮捕。面白い。もう、ああ世の中を大変免除。誰だ、野々村議員からのマク&テルキはやばい。もういいて、聞いてねえよ。まさかの3人目も登場するのは聞いてない。マク&テルキでめちゃめちゃ強いのに NHK ぶっ壊そうとするやつも入ってきたらもう止めねえやん。しかも横からウィーンってくるのがだーる。NHK の政権の集団文章で内陸を発生した。
変態だな。変態コメント欄全員参戦なんでコメント読むんですよね。ちょっと理解するまでに1秒くらいのラグがあるからちょっと時間差で吹いてしまうのがうざいですね。もうやだダメだ、キモすぎる。なんなんだ、なんでキモいんだ。このキモさが面白いところだと思うんですけどね。ありがとうございます。キモいキモいキモい。あ、ダメだ、変態コメント欄全員参戦、めちゃめちゃツボかもしれない。今までで一番キモかった。食パンに染み込ませていいわ、キモすぎんか。そう、食パンって言ったらね、僕最近フレンチトースト食べたいんですよね。牛乳染み込まして、なんか今この話すると本当に卑猥なフレンチトーストに聞こえるね。落ちた。ああ、万華鏡。万華鏡ですね。万華理科。マンゲーリカ、マンゲーリカはひどくないですか。マンゲーリカはひどいよ。トーリが怒るよ。ちょっと待って、ごめんなさい、ちょっと面白さ一回隠そう。でも活動からもう本当感動しました。マンコ大好きですね。本当にマンコが綺麗になる。日本各国にマンコをアピールしてもらって、マンコっていうキーワードがもっといろんなところで聞けたら嬉しいなって。あ、ね、まだまだ地元の人でもなかなか知らない場所なので、まあ地元の方も知らないですよね。本当に地域の方で昔からマンコを知ってる方だと割と昔から知ってるので、さっきみたいにお越しになってくれたりするんですけど、今のちっちゃい子とか逆に知らない子たちとか、あとちっちゃい子ってじゃあマンコ知らないですか。私たちのような世代の人たちはあんまり汚かったマンコを見てるので。汚かったマンコはひどいって。疾走感がめちゃめちゃ好きです。よい、スタート。橋本環奈の変態コメント欄全員賛成でございます。皆さんもどんな変態コメントが出てくるのか予想しながら見ていきましょう。甲子園に隠さなきゃ、見ないで見ないで見ないで。これ誰これちょっと面白いんでいきます。環奈ちゃんと MJ の今一番好きな食べ物は何ですかとのことです。 MJ ではなく MG です。MJ じゃないです、 MG なんです。これがまたストレートに来たので良かったですね。割とストレートは好きですよ僕。 Apex もいいけど Fortnite とかありましたけど、前やってたな、全然できなかったけど。もうひどいって。うん、やばポメラニアン、ポメラニアン、ポメラニアン。